歯が痛い。あ、しまじろう、ポポちゃん、大変大変。見て見て。あ、ばいきんまんが虫歯になっちゃったんだ。痛そう。かわいそうだね。早速、虫歯治してあげようか。そうだね。じゃあお姉さん、歯ブラシ持ってきたから、それでばいきんまんの虫歯治してあげるね。この歯ブラシでゴシゴシしてみるね。いくよ。ばいきんまん、ゴシゴシゴシ。歯ブラシ、シュカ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 。虫歯さん治れ。シュカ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 。どうかな、治ったかな。大変だ。1、2、3、4、5個も虫歯になっちゃってる。いっぱい磨いてあげないと治らなそうだね。シュカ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 。よーし、これでもう虫歯治ったかな。きっと治ったよ。そうだね。じゃあ、虫歯1個治りました。それからもう一つもきれいに治りました。3つ目、この歯もきれいに治って、下のここの歯もきれいに治って、最後この歯もきれいに虫歯なくなったよ。よかったね、ばいきんまん。お姉さん、すごいね、虫歯治したんだ。そう、ちゃんと食べた後、歯ブラシをすれば虫歯にならないんだよ。見て見て。ばいきんまん、虫歯が治って、ほら、にっこり笑顔になったよ。よかったね、ばいきんまん。これで、ばいきんまん、また美味しいものが食べられるね。はい、スイカだよ。むしゃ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 。美味しいかな。じゃあ、しまじろう、スイカどうぞ。むしゃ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 。美味しい。しまじろうも、ポポちゃんもちゃんと食べた後は歯ブラシしようね。シュカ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 。今日は芽生え9月号のぐんぐんドリルでばいきんまんの虫歯を治してあげたよ。みんなも食べた後はちゃんと歯ブラシしようね。じゃあまたみんな見てね。バイバーイ。バイバーイ。